はよう。今日は、私大阪に来てます。ハリップトゥービューティーのね、お店が、おい、観覧車ある。ちょっと待って、観覧車ある。あれ何なんだろう。すごい。今日はこの後ハリップトゥービューティーのお店のオープンがありまして、オープンに間に合うように私も準備して向かうので、これからメイクしていきます。最近これハワイに行ったプレスのマリナちゃんにもらった。でもこれ絶対後つくやつだからやんない方がいいわ。ちょっとよし、じゃあメイクしてこう。まずはこちら、ハーリップトゥービューティーのグローサンスクリーンセラム、店舗オープンおめでとうございます。これね、今年も大人気で年々ファンが増えている気がします。グロー下地、ツヤを出してくれる下地なんですが、焼け止めね。時間がないので結構急ぎます。オープンまでに行きたいじゃん。ありがとうございます、みたいな。全然出てこない。なくなっちゃうと、もう使いすぎて何本使ってるんだろう。みんなのリピート報告いつもいただいてます。ファンデはこちら、資生堂さんの新作のリキッドファンデーション、これめちゃめちゃ良くて、薄付きなんだけどしっかりカバーできて、塗った後がもちもちになる。でツヤツヤ、テクスチャーがすっごいサラッとしてるの。すっごい薄付き、ツヤ肌におすすめ。薄く伸びます。でファンデ伸ばすのに持ってきてしまったのがこちら、チーカーのスポンジで。これ使うのもったいないなと思ってたんだけど持ってきちゃった。顔の面使おう。ちょっと焼けた。ちょっと焼けた。やば、結構全部チーカーに持ってかれる感じだわ。本当にあの薄付きで伸びが良くてしっとり、美容液みたいなファンデーション。飛んでるもん、白く。はい、こちらは最近ゲットしたインウィ。私インウィって高校生の時かな、コンシーラーといえばみたいな感じでインウィさんのコンシーラーを使ってましたね。アイブロウペンシルもインウィさん。インウィでいいのか、インウィ、インウィの方がこなれてるかも。インウィさん言ってそう、マキアの人とか。インウィさん、やっぱインウィだ。私もインウィって言おう。メイクもしないといけないけど、オープン前だから結構確認することとかあるんじゃないかな。オペレーションとか気になるし、あと SNS 周りも気になるな。でもちょっとメイクしなきゃいけないし、ちょっとアイラインチェックしよう。昨日から大阪に来ているんですが、昨日は仕事が全部終わった後、みんなで鉄板焼きを食べて、お好み焼きとか焼きそばとかみんなで食べに行って、でなんかもうむくみが気になったので、今日ホテルにサウナがあったのでサウナに入って今って感じ。繊細さんのアイシャドウです。ブラックが美しくて、この光沢感があって丸みのあって深いブラックのパッケージがすごく美しくて、薄さとこのカーブとか、なんかもう工芸品、伝統工芸品を持ってるみたいな。黒にも200色まではいかないけど何色もあると思うんですよね。お洋服を作ってるからブラックの深みみたいなのにいつもこだわりを持っていて、冬とかは深いブラックを選ぶようにしてて、ベロアとかね、ブラックの深さ全然変わるんですよ。深いと高級感が出るし、浅いとちょっとなんていうの、スポーティーなジャージっぽくなる感じとかさあるんですよ。中身は使いやすそうな白ベージュみたいなカラーがあるんですけど、これがすっごくサラッとしてて、でもしっとりで、ハイライトのように使えるので、このカラー意外と使えました。使いやすい。もういつもメイクは
5分とかでやるので、どうやって喋りながらやったりするんだっけって感じ。普段会社行ったりするときはコンシーラー塗って、ファンデーションはあんまり塗らなくて、ラインちょっと引いてマスカラでリップでどうにかするって感じ。顔ができてきた。このお仕事してると大阪ってめちゃめちゃ来る場所だから、あれいつ来たっけ、先月来たかな、心斎橋のルイ・ヴィトンの上のカフェに行った記憶がある。ビューティーのポップアップがあったりとか、あとはロジアバイハーリペテでランジェリーのブランドのポップアップストアがあったりとか、アパレルのポップアップストアがあったりとか、もう毎月どこかしらでポップアップやってるので、もういろんなところに行ってますね。アイラインってさ、いっぱい入ってないポーチに。みんなはどうですか？ 2.0 と 3.0 だ。なんだろうこれ違い。じゃあ 3.0 使います。どっちが新しいんだろう。でもこのライナー大好き。あ、そうだ、ポーチはね、メイクしっかりするときとか泊まりのときは、これ大活躍。これはですね、ハリプトゥーのアニバーサリームック本の付録のポーチ大容量。これはね、だいたい出かけるときって化粧品とあとはスキンケア分けるんですけど、もう全部一気に詰め込んじゃって見せられないくらいなんだけど、こんな感じで大容量なので、全部ね、こうシートマスクとかこういう足の休息時間とか立ち仕事だったりするので、こういうの入れつつ、ポケットにはね、これはコットンとか綿棒とか入れつつ、こっちに化粧品とスキンケア全部ボンって詰め込んでバンって閉めて持っていけるので、これは大活躍。まだ売ってたら私3つぐらいあと欲しい。これ生涯使いたいです。おすすめで、アイライン引きます。最近はね、何してるかな。いつも通り仕事して、プラスノースリーブスのライブの打ち合わせとかセットリスト決めたりとか撮影したり、衣装決める打ち合わせとかがあったりしてます。でもな、3人のスケジュールが本当に合わないから大変そう。大変そう。マネージャーさんたちが RMK さんのジェルタイプモカの髪です。ルクアイーレにね、毎回たどり着かない問題があって、新大阪からルクアイーレに行くためにタクシーの運転手さんに何て言ったら絶対にあの場所に着くのか教えてほしい。大阪の方、そこに行き着くの難しいんだよね。でみんな知らないって言われたり、私この間一人で大阪のタクシー乗った時に、じゃあ心斎橋のどこどこまでお願いしますって言ったら、だからから分かんないよって言われたの。なるほどって思って、そうなんですねって言って諦めて自分で調べて歩いたけど、いい人もいれば面白い、そういった変わった方もいらっしゃいますね。マスカラもケイトカールアウェイキングマスカラ、ベーシックに使えそうな感じ。まつげをきれいにセパレートしつつ太く濃くしてくれる感じがすごく程よくて、カーブしてるのきれいに、先が細くてグワンと目の形に合っててすごい塗りやすい。パチッとしたい方おすすめ。フォームあるとより綺麗に塗れそう。充電が切れまして、カメラの今充電器を探してます。 iPhone の画面めっちゃ綺麗。てかヘアもやんなきゃいけない。あ、無理だ、ヘアは取んなくていいか。じゃあもうみんなヘア完成してから出てきますよね。え、そうなの、はい、ミラクルサンバムデュオ、これをハイライトとして使います。クローンのスティックの方を指で取って、こちらも大人気で、今ねロフトだったりヤットコスメさんでも取り扱いあるので、見かけたらゲットしてください。
ハーリップトゥビューティーが全国に進出してますね。販路が拡大しております。セルフケアイコールセルフラブっていうテーマでものづくりをしていて、そういう思いがね、プロダクトを通してお伝えできたらいいなっていう風に始めたんですけど、それがどんどん広がっている気がします。嬉しいことだね。ルクア大阪にすごい大きいアットコスメができまして、そこに行ってリップを買っちゃいました。いっぱい気になってたやつ、初めて見たブランドとかあって、どうしよう、何つけたらいいかな、こんな感じでね。そこにもハーリップトゥビューティーを置いてもらってまして、でもすごく好評でありがたいことに、ボディクリームとかハンドクリーム売り切れてた。アイムメメ、ミミだメメって書いてミミ、あ、ティンタだね。結構しっかり色つく、うん、綺麗、いい感じじゃない。いっぱい買ったからまた紹介しますね。パウダーちょっと抑えたいので、これメイクアップフォーエバーのこういうあのパウダーファンデ、ステージでも使えるようなちょっとプロフェッショナルなアイテムなので、しっかり抑えてくれるの大好き。これでマットにしてくれるから、インスタライブの前とかにパッと抑えたりしますね普段。チークアロム&ちょっと血色つけとこう。なんかさ、ここになんかできてるんだよね、昨日から。そう、蚊に刺されてたのかな。蚊に刺されたくないね。たまにこういうさ、ポツってできて、で知らない間に引いてるような、なんかなんでもないやつない。今日もあるわ。チークで潰しとく。よし、できたよ。できたけど部屋が全然埋まってないよ。やばい、濡れてる、最悪。部屋はもう激時短なんですが、この辺はストレートでボリュームというよりはトップはツヤにして、下を全部内巻きにします。なんかボリューム出す時もあるんだけど、自分でやる時はこの辺ピタッとさせるかな。でスタイリング剤とかグロー系のものをこの辺につける。今日は何も持ってきてないけど、なんか最悪買えばいいかなとか思って、でも時間ないから買わないよね、いつも。お手はだいたい38かな。38を内巻き。毛量が多いので時間がかかりますね。もう朝ごはんとか食べる暇全くなかったの。本当はね、10時半オープンだから10時までに全部を終えてここを出発する予定だったんだけど、今もう10時過ぎてるし、時計がもうこれで使ってるから何時かもわかんないし、済みました最近ロフトさんでもあのハーリップトゥーのボディーバームが買えるようになってて、でこの間なんと平成フラミンゴのね、リホさんがロフトの爆買いみたいな動画であのハーリップトゥーのバーム買ってくれたみたいで、それで、でいい香りって言ってくれてて、すごい嬉しかった。やっぱね、ロフトとかに置くとそうやって見てもらえるんだね。ありがとうございます。めちゃめちゃ嬉しいね。なんかできましたね、いい感じじゃない、完成はい、ちいかわのスポンジ持ってきたからサムネ撮るよ。じゃあこれから大阪駅のルクアに行ってきます。じゃあ今日も皆さん頑張りましょうどうやって締めるんだろう。行ってきます。最後まで見てくれてありがとうございます。よかったら
チャンネル登録とグッドボタン押してね。